皆さんこんにちは。戸田市長の菅原文人です。いつも市長ニュースをご覧いただきありがとうございます。今回は8月25日配信第66回目の市長ニュース配信となります。今回の市長ニュースでお伝えしていきますのは、第49回目となりました8月19日20日に行われた戸田ふるさと祭りについてです。今回のふるさと祭り、昨年はコロナ禍ということもありまして、さまざまな制限の中で実施をさせていただきましたが、今回は、フルスペックで、皆さんが、全面的に、このお祭りを楽しめるようなさまざまな準備をした中で、祭りを開催することができました。ご協力をいただきました実行委員会の皆様、ご協賛いただきました皆様、ご出演ご出展をしていただきました皆様、その他多くの皆様のご支援によりまして、今回のふるさと祭りが滞りなく終了することができました。実行委員長として深く感謝を申し上げたいと思います。本当にありがとうございました。さて、今回のふるさと祭りキッズエリアというものを用意いたしまして、後浦公園で子どもたちが楽しめるさまざまな企画を実行委員会の皆さんが考えていただきました。例えば子どもアートフェスティバルでは、自然の中で自由に絵を描くコーナーを作っていただきました。またワクワクキッズディスコでは、音楽に合わせてダンスを踊る子どものディスコを自然の中で、親しんでもらう、そんな企画を作っていただきました。さらに、子どもみこしや縁日などさまざまな子ども向けの企画が多数ありました。多くの親子連れに楽しんでいただけたのではないかなと思っております。また他にも野外ステージ、文化会館大ホールでのステージ、屋内屋外でさまざまな団体サークル等の発表がありました。ご出演いただきました皆さん、本当にありがとうございました。そしてもう一つ、ふるさと祭りで忘れていけないのは流し踊りです。1日目に夕方5時半から流し踊りを実行いたしました。球場会から流し踊りに参加を表明をいただきまして、多くの観客の皆さんが見守る中で戸田音頭に合わせて見ることができました。本当に皆様には暑い中でありましたけれども、素敵な踊りを披露していただきましてありがとうございました。今年のふるさと祭りはなんと全体で 96,758人のお客さんにご参加をいただきました。これはコロナ禍前の令和元年の来場者数と比べても約 1.5 倍の増加となりまして、大盛況に今年のふるさと祭りが終えられたのではないかなというふうに思っているところであります。来年は市役所前のスロープの改修も工事が終わりまして、もう少し広い場所でふるさと祭りを行います。そして第50回目という節目のお祭りともなりますので、これ今から実行委員会の皆さんと今年の反省を生かしてさらに盛り上がる祭りにしていきたいというふうに考えているところです。ぜひ今年来れなかったなという方は来年ぜひお越しいただければと思います。また今年来られた方ももちろん来年もふるさと祭りにご参加いただければと思っております。そして最後でありますけれども、今月の戸田キッズについてご紹介をいたします。皆さんのお名前をご紹介します。矢部本、みおなちゃん、ゆいなちゃん、かいとちゃん、似たない、ことねちゃん、田原、りんたろうちゃん、高山、はなちゃん、中田、ゆうたろうちゃん、久野、かんたちゃん、今月も本当に素敵なお写真ありがとうございました。
ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。ここで、第、66回目となります、視聴ニュース、終了したいと思います。皆様良い週末をお過ごしください。ありがとうございました。戸田市長の菅原文人でした。